こんにちは、こんばんは、めぐこです。今回はケイトピエロさんで購入した糸の紹介をさせていただきます。よろしくお願いします。ちょうどねケイトピエロさんで新発売の糸で、あ、これいいなって思ったのがあって、ついでにいろいろ買った感じで4種類糸を購入しました。でまずここに出ているんですけど、これ同じに見えるけど違うんですこっちとこっちで違います。まずこっちがニームで、こっちがニーム M という商品です。ニームの方は25g で 130m あります。でニーム M の方は 25g で 92m なので、太さが違うんですね。でここ見てもらうと分かると思うんですけど、これは1本なんですね。でこっちは3本が寄ってある状態でした。でなんで2種類買ったのかっていうと、まあ編みぐるみ作りたいからっていう単純な理由で、あとはねちょっとやっぱ色合いがね、茶色いねクマさんを編みたいなって思って、でどっちがいいか分かんなかったんで2種類買ってみました。どっちもベビーアルパカが 70% でナイロンが 30% です。で太さが違う感じですね。で色番がこっちニームの方の3番、色番3番はシナモンで、ニーム M の方の色番が13番でシナモンシュガーっていう色になってます。ね、ちょっと違うんだよね。ね、こっちの方が白っぽいね、白っぽいです。どっちもね可愛くなりそうね、どうやって編もうかなということで、まず最初にニームとニーム M を紹介させていただきました。すごいね触り心地がとってもいいですね。アルパカ 70% ベビーアルパカだからねはい、ということでニーム M でした。避けといて、で次がこれが新発売の糸だったと思います。はい、こちらナタリーという糸です。ナタリーという糸、極細の糸になります。ナタリーで、こちらが毛 50% ナイロン 30% アルパカ 20% 30g で 346m ね、極細の糸になります。すごいなんかふわふわしてて可愛らしい感じで、これショールかなんか のこの糸とショールの編み方のキットもケイトピエロさんで販売されて、まあ販売開始されてました。
ね、すごいいい感じだったんですけど、私はこれ一玉ずつで何を編もうかというと、やはり編みぐるみとかお人形とかのお洋服を編もうかなと思って、極細の糸でね。あとはなんか引き揃えてね編むのもいいかなって思います。とにかく自分の中でアルパカブームが今来ててアルパカが入っている糸が欲しいということでね、で極細の糸が欲しいということでね、で新発売されたこちらナタリーを買ってみました。でこちら色番が1番がオフホワイトで、こちらが色番2番がシアーグレイかな、シアーグレイ。あーもう触り心地すごいいいです。で色番が6番スモークベージュです。いやーもうほんと触り心地がたまらんはい、で次最後の、ね、4種類言ってたから今 1,2,3 種類紹介したんで、最後4種類目が色数をねいろいろ買ってみました。よし、ですね、グランディールという糸になります。グランディールの買いましたはい、これを各色2玉ずつ買いました。これもね編みぐるみに使ったりとか、あとは小物を編むのに使おうかなと思ってます。これもアルパカが入ってますアルパカブーム。はい、グランディール、ね、これケイト雑貨ストアーズさんの帯がついてるね。ピエロで買ったんですけど、ケイト雑貨ストアーズさんの糸なんですね。グランディールの、詳細はアルパカ 20% 毛 80% ベビーアルパカ、40g の 72m、 7号から9号、6号から8号、波太ぐらいですかね。波太からちょっと太めぐらいの感じかな、ね、ちょっとそこ調べないで買っちゃったんだけど、まあ大体そんな感じですで色番がね、これね色の名前が素敵だし、ね、見た感じすごいなんかすごいいい感じの色が揃ってて、渋めな色をちょっとチョイスしたんですけど、こちら色番6番マロンです。栗でも なんだっけ、私ポケモンかなんか昔やってた時になんか栗マロンっていう名前つけたんだっけ、そういうキャラがいたんだっけ、なんかごめん曖昧だけど、栗マロンっていう名前が今頭にで、はい、色番が9番オリーブです。オリーブグリーンなのかな、ね、いい感じです。で色番11番雪、この色だけ一玉しか買ってないんだ。そういえばなんでだろう、二玉買えばよかった。なんか一玉しか入ってなかったから多分一玉しか買わなかった。うーん、なんでだろう。で次色番が16番イチョウ、ね、いい色、イチョウです。そして
色番が17番、つらら、ね、こういう色好きです。で色番が18番、おぼろ。確かイチョウとつららがなんか新しく入った色だったかな、そんな気がする。でおぼろです。で、あ、これちょっと番号飛ばしちゃったね。色番14番、干し柿。ねえ、いい色。これなんかいろいろ組み合わせられるよね、色が。かわいい。これとか、これとか、これとか。うん、いいね。いやー、いいお買い物をしました。今回はね、購入したのはこんな感じで。でまあ、もちろんあの私は編みぐるみ作るのにね、だいたいこういう糸買ってるんですけど、でもちょっとね、あの最近ハンドウォーマーとか、あとはネックウォーマーとか編みたいなって思ってはいるんだけど、ちょっと時間があったらやろうかなって思ってるんですけどね。やりたいかな。できるかな。ね、ね、あの簡単なものができたらね、編み方紹介できたらと思うんですけど、まあできるかできないかちょっとわかんないですけど。頑張ります。よいしょ。さあ、ということで終わりますね。今回はね、あんまりなんだろう、ふわふあのうん、なんていうの、なんか言葉が出てこない。今回はちょっと普通っぽい糸で、全部アルパカが入ってる糸を紹介させていただきました。確かなんかセールやってて、ブランディールもセールやってて買ったんじゃなかったかな。なんかセールやってましたよ。まだやってるかな。やってたら皆さんもぜひお買い物してみてください。では終わります。ご視聴ありがとうございました。またね、バイバーイ。